雄一は周りが見えなくなってきて、エール、自分にできることは曲を作って戦いに行く人を応援すること。土浦に行き、そのことを強く思った雄一でした。しかし元弟子だった五郎にはやめるように言われ、激怒する雄一。今の雄一には曲作りで軍に協力する、この考えに一点の曇りもないように思います。第85話のお話は、報告音楽協会に呼び出された雄一は戦地への慰問を依頼される。雄一の帰宅を待っていた鉄夫、彼は慰問活動への参加に反対しました。今の前線は思った以上に危険な状態にあることを告げますが、雄一は鉄夫の忠告を聞かず、誰もが戦っている中、自分のできることを協力するだけだと。1ヶ月後、雄一に慰問に出発するよう命令が下る。5日後、雄一は前線に行くことを音に話すのでした。第85話はこのようなお話になるようです。鉄夫の行動、友達が危険なところに行くのはもちろん反対しますよね。しかも大本営は本当のことを国民に伝えていない。どれだけ危険なのかもわからない。鉄夫の言うことも聞かずに、自分の信念で雄一は前線に行くようです。自分が協力できること、その思いだけで。第84話のお話は、縫い物をする音と花ちゃん。花ちゃんもお母さんのお手伝いをするようになったのですね。そこへ雄一が土浦から帰ってくると、花ちゃんは大喜び。まだそのぐらいの年頃ですね。もう少し大きくなるとお父さんは無視される。悲しい年頃になってきます、大体の家庭は。帰ってきた雄一は開口一番、音、よかれんの若者は素晴らしかった、感動した、と。雄一はよかれんで頑張っている若者に感銘を受けて曲を書き上げ、そして注射から激励の言葉をもらい、多少興奮している感じでした。雄一はもっと戦意高揚する曲を書こうとやる気になっているようです。しかし音は笑顔で出迎えてはいるのですが、どことなく暗い感じです。雄一があまりにもやる気になっているのが気にかかるのでしょうけど、もっと気になるのが、彼が前線の慰問に生かされる、名前が挙がっているということでしょう。今の状態の雄一なら絶対に断らない、そんな雰囲気です。しかも鉄夫の話では、今の日本は大本営の発表とは違い、かなり負けているという。召集令状が免除されたのに雄一が戦争に生かされる、とても心配する音です。それから4ヶ月が過ぎ、映画決戦の大空へも、挿入歌若鷲の歌も、どちらも大ヒット。これで雄一はさらに戦時歌謡の第一人者として世間に認知されるようになっていきました。喫茶竹では保さんとめぐみさんと曲の話をしていたのですが、ソファーにはシーツがかけられ、カウンターには何もないように見えました。本当に今は閉めているようです。なんか寂しいですね。雄一はビクトリーレコードからレコードを出すようですが、他のレコード会社からも依頼されるほど人気作曲家になったのですね。めぐみさんが戦争になってから、すっかり売れっ子作曲家ね、と言うと、雄一は戦争のおかげですかね、ただ僕の曲で戦う人の力になるならそれでいいかなと思ってます。雄一はただ純粋に、単純に、人の役に立つならそんな風に思っている感じです。戦争の勝ち負けなどは関係なく、
誰かのために。ところで雄一、保さん、めぐみさんが何を作っているのか。白い生地を丸めているように見えますが、お分かりになる方はいらっしゃいますか？しかし最近、廿日市が出てこないのですが、まさかあの年で出征するわけはないし、露営の歌が売れて雄一が小山先生になってからは見たことがないです。廿日市が雄一にごまをするシーンを見るのが楽しみです。そして男の子たちが雄一を訪ねてきていましたね。若鷲の歌がとても良かったと言っていました。敬礼までされて、今やちょっとした子供たちのヒーローでもあります。しかしそれを見ていた音は、楽しむのではなく、悲しい顔をしています。雄一がどんどん戦争にのめり込んでいくことを心配しているのでしょう。そして結婚したばかりの梅ちゃんと五郎が来ていました。結婚した報告に来たのでしょう。雄一も音もとても喜んでいました。五郎よりも梅ちゃんの方が惚れている感じです。雄一と五郎が二人きりになると、雄一は五郎が書いた曲を編曲して取っておいてありました。結婚したら渡そうと思っていたと。辞めていった弟子ですが、思いやりのある雄一です。喜ぶ五郎ですが、しかし五郎は言い出しました。先生には戦争に協力する歌を作ってほしくありません。先生には人を幸せにする歌を作ってほしいんですと。僕の曲は人を幸せにしていない？先生の歌を聞いて軍に志願した人がたくさんいます。国のために戦う気持ちは決して悪いことじゃないと思う。戦わなければいいのです。戦いがなければいいのです。戦争に行く人が多ければ無駄に死ぬ人が増えるだけですと。この言葉に雄一は激怒しましたね。命を無駄というなと。雄一が激怒するのは珍しいです。予科練の若者を見てきた雄一にとっては屈辱にも聞こえたのでしょう。平和とか命とかのことを思うとき、どちらの考えが正しいのか、間違っているのか。しかし梅ちゃんは言っていました。五郎はまっすぐすぎるのと。雄一にもそのようなことはありますね。思ったらそのまま突き進む人、周りを見ずに。戦争にのめり込んでいる雄一のことを音は心配しています。そしてひろやくんの親子がやってきました。ひろやくんはよかれに受かったそうですね。母親は不安そうな顔をしていましたが、ひろやくんが受かったことに雄一と音に感謝していました。雄一は、ひろやくんは立派ですと言うと、音はまた不安そうな顔をしていました。やはりとても心配していますね。予科練の練習生の半分以上は終戦までに亡くなっています。ひろやくんが空を飛ぶ前に終戦を迎えていればいいのですが。それから雄一に戦地への慰問の依頼が、軍からぜひにということで来ました。今の雄一は断ることなく行くことになるでしょう。今の雄一は昔と同じ、周りが見えていない状態のようです。最後までご視聴いただきありがとうございました。